こんにちは、たまおでーす。今日のシャンク品はこちらになります。エースースのマキシマスセブンヒーローのマザーボードになります。 LGA1151 のマザーボードです。こちらですね、たまおが自分で購入しました。こちらをなぜ購入したかと言いますと、ツイッターで仲良くしていただいている方、蛍石ひかるさんという方なんですけれども、こんなの売ってるよっていうことで教えてくれたんです。突然起動しなくなったというふうに概要欄には書いてあって、値段もですね結構安くていいかなということで気軽に買ってしまったんですけれど、届いて一度開封してみたんですけれども、なかなかですねバイオスの復旧とかそういうのではなくて、一筋縄ではいかなそうな感じがしたので後伸ばしにしていました。それでは開けていきます。お、すごい。こちらには SLI ケーブルが入っています。謎のカードたち、あとはバックプレートも専用品が入っています。スイッチとかを簡単につけるコネクタですね。あとはドライバーディスクになります。改めましてマキシマスセブンヒーローエースースになります。ちょっと古いマザーにはなるんですけれども、高級マザーですよね。こちらに起動スイッチがついてて、ポストディスプレイもついていて、ヒートシンクには保護シールがまだ貼られた状態です。電池は入っていません。外観点検していきます。外観は非常に綺麗です。それでは作動確認していきます。その前にマザーボアシつけていきます。次は CPU ソケットの方を確認していきます。ソケットの状態はこちらです。拡大していきます。ソケットは非常に綺麗で、ピン折れ等はありません。それでは CPU をつけていきます。CPU はこちら、Core i7 の 4770K をつけていきます。準備ができました。作動確認していきたいと思います。電源オン。スイッチオン。このようにですね、ファンが再起動を繰り返しています。ポスト表示も00を繰り返しています。ファンが回転停止を繰り返していて、映像も出ません。長押しで電源を切ることができました。それでは次にこちらの補助電源、CPU 電源の方を抜いていきます。こちらの CPU 電源の方を抜きました。作動確認していきます。電源オン。スイッチオン。この状態では回るようになりましたね。補助電源を抜くとファンが回転するようになりました。ポスト表示は00のままです。おそらくマザーボードのどこかでショートが発生していて、過電流保護のためファンが回ったり停止したりを繰り返していたんだと思います。それでは点検していきたいと思います。テスターを使ってショートがないか点検していきます。補助電源のプラスのショートはありません。それでは24ピンの方を点検していきます。こちら24ピンをですね、これ上下逆にはなってしまうんですけれども、各端子のショートを見ましたが、プラスラインに表だったショートは見つけられませんでした。補助電源、親電源のプラスラインのショートではなさそうだな、ということで、基板の方点検していきたいなと思います。
玉をですね、こんなの購入してみたんですよ。赤外線サーモグラフィー。ちっちゃいやつなんですけれど、アリエクスプレスでだいたい4000円ちょっとしたと思うんですけれども、こちらを今日は使っていきたいなというふうに思います。USB を挿すと電源が入るようになっています。USB を挿すと電源が入ります。こんな感じです。それでは電源の主電源を入れます。電源オン。そうするとですね、こちらすごい加熱しています。今は60度近くまで温度が上がっています。もう一度電源を入れます。電源オン。こんな感じで一部分がすごく加熱しています。こちらの部品が加熱しているようです。試しにアルコールを乗せました。電源を入れます。やはりこれがですね、加熱しているようなんですよね。それでは型番を見ていきます。表面には291D918というふうに書いてあります。こちら、ネットに落ちていたボードビューアーのファイルを見つけました。で、こちらで確認すると、DC-DC コンバーター、RT8065ZQW というのが出てきました。データシートをネットで見つけることができました。ステップダウンコンバーターということで、電圧、高圧器ですね。こちらのチップのようです。回路図も表記されています。こちら、DC-DC コンバーターの一番端子。こちらが、デッドショートしています。こちらの抵抗、入力側はショートしていますが、出力側はショートしていません。なので、こちらの抵抗は正常だと思われます。DC-DC コンバーターの一番端子がショートしていて、で、この端子はこちらの抵抗につながっています。こちらはショートしているんですけれども、こちらの端子はショートしていないため、この抵抗は正常だと思われます。で、玉をこちら買いました。アリエクスプレスで何百円かだったんですけれど、開けるのは今が初めてです。合ってますかね、品番。ちょっと拡大してみましょう。29という数字は合っています。他の 2G と P29 というのは数字が違うんですけれども、こちらロットナンバーかもしれないので、おそらく物は合ってるんでしょうかね。ではこちらに交換できるか挑戦していきたいと思います。フラックスを塗っていきます。ヒートガンで炙っていきます。はい、取れました。アーストのショートは解除されています。こちらが新品のチップです。で、こちらが外したチップですね。今ですね、この単体ではショートはしていないんですけれど、こちらちょっと変色しています。おそらく基板に装着されると、こことここがくっつくのではないかということで、こちらのチップに交換していこうと思います。取り付けていきます。取り付けが終わりました。ショートの確認をしていきます。ショートは解除されています。こちらの抵抗のショートも解除されています。準備ができました。DC-DC コンバーター交換後です。電源オン。スイッチオン。どうでしょう。ファン回りました。起動しませんでした。
電源は入るようになったんですけれども、エラーコード99番が出ていて、調べてみるとスーパー IO 初期化のまま進みません。なのでBIOS チップ一回書き換えていきたいなというふうに思います。BIOS の書き換えもやってみたんですけれど、やはりですね、エラー99で止まってしまいます。玉を一つ気になってることがあって、で今回こちらの DC-DC コンバーターの、はい、交換でショートは改善されたんですけれども、これ交換する前ですね、こちらも発熱してたんですけれど、こちらのオンボードチップ、こちらも発熱してたんですよね。 Z97 チップっていうのも購入してあるんですよね。なんですけれども、ちょっとですね、治るのかどうかなっていうのが疑問だったので、今日はですね、この状況でやめようかなというふうに思います。でもしコメント欄でアドバイス等があったら、そちらを参考にして今後の修理方法も考えて、まあ、すぐには治せないのかもしれないんですけれども、長期的にどうやって進めようかなというふうに考えております。今回はタマオのツイッターのお友達ホタル石さんからの指令で、こちらのマザーボードを購入して DC-DC コンバーターの交換を実施しました。当初電源が入らないものが電源が入るようにはなったんですけれども、エラーコード99が出て BIOS 画面までは立ち上がらない状況となりました。99番はスーパー IO 初期化ということで、ここから先は今の玉輪の技術では、的確に修理することができません。こちらの DC-DC コンバーターが発熱した際は、こちらの Z97 チップ、こちらも結構発熱していたので、念のため Z97 チップ購入してあるんですけれども、これで治るという確証もなくて、ちょっと自信がありません。なので今後の修理の進め方どうしようかなというふうに、長い目でちょっと考えていこうかなというふうに思います。もしこのあたりのことに詳しい方がいましたら、アドバイスいただけると非常に助かります。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。よかったなと思った方、チャンネル登録してくれると嬉しいです。